マミモメモ聖火です。デルダンソー薬剤の目視録パート6になります。こんなまったり動画をいつも見てくれてありがとう。それでは、前回無事に4人の英傑たちを勧誘に成功しまして、次なる舞台に行きたいと思います。ハイラル宿場町ですね、やっていきたいと思います。でパーティーなんですけど、インパを最近使ってないっていうか、3ヶ月前に以来使ってないので、インパで行きます。料理は、あ、移動速度アップが食べれない。移動速度これを食べるのかい。美味しいです。ああ、悪くない。もう好き。推しが尊いよ。はい、こうして四神獣とその繰り手が揃った。時を渡るガーディアンの恩寵か、神獣を操る訓練は順調に進み、魔物に対抗する策の幅は大きな広がりを見せる。ゼルダは神獣の調整や異物の研究のためますます熱心に働くようになったが、その一方で彼女の封印の力は一向に目覚める兆しを見せなかった。よし、行きますか。まだ王様から怒られたところじゃないよね。チクチクは言われてるだろうけど。お褒めの言葉一つかけてくださらぬとは。いえ、お父様が苛立たれるのも当然です。ですが姫様は。今はやれることをやるしかありません。ミファーとダルケルに明朝立つと伝えておいてください。神獣のところへ行かれるのですね。承知しました。あら、お父様がね、力に目覚めないのは修行が足りないからだって。神獣のところへ行ったらまた叱られてしまうかしら。おお、リンク。まあね、神獣、その勧誘系はね、他の誰かに任せられるけど、ゼルダ姫の力は本人しかできないからね。神獣の調整はまだ完全とは言えません。うん、クリテとの相性をさらに高め、最大限の力を発揮できるようにしなくては。うん、まだ未知の部分は多いですが、私が必ず。ダルケルさん、お願いがあるの。ああ、会話してる。今度鍛錬に付き合ってほしいんだ。ほう。いざって時のためにもっと強くならないとダメだと思って。頑張るね。いいぜ、お安い御用。とはいえ、肝心の大麻の剣を持つ騎士様がまだ見つかってねえよな。やっぱリンクのやつが。ん？ね、私もそう思うよ。ははははは。おー、楽しそうな人が来た。あなたたちは。こたびこそ来た。消えてもらうでござる。かっこいい。ドキドキ。でもこの中にリーワルいないんだね。入れちゃったけど。台湾の剣はだからね、どんな感じで持つんだろう。だってさあ、ブレスオブザワイルドの時はだって持ってたもんね、思い出の時すでに。いやー、楽しみ。リーワルです。あくまで狙いは姫の首にございます。
終わりだ。君たちは隠れてるといいさ。敵は僕らが華麗に倒すからね。周囲のイガタンを倒せ。オッケー。結構広いですね。あ、全員いるんだ。操作はできない。なんか他のキャラをやるとさ、リーバルの攻撃がすごい単調に見えてきた。いかん。リンクがゼルダを告げて戦場を離れた。なんか今出なかった。気のせいか。いざって時が即来ちまった。強くなるのよ、実戦が一番だ。ミファーと確かにそうかもね。ダルケルさん、一緒に頑張ろう。ちょっとリーバル開拓したいな。幹部を倒せ。じゃあ指示します。じゃあリンクタンがいなくなっちゃったんだね。こっち頼むわ。町だね、ここなかったもんな。町まだやれるさ、まだやれるさ。動くな。これはドヤ顔。どうだい。これはこれはいいドヤ顔です。うん、この勝負僕の勝ちだね。着くまではリーバルやろうか。とどめだよ。向こうにめっちゃ敵待機してるけど。あ、いや、なんでもなかった。もうちょっとで着くね。くらげ。来ます。インパ、かしこまりました。インパって言った。インパって言ったね。ごめんね、もううざくて。こっちがさっきのなんかいっぱいやってたとこか。こっちこっちなんか転ぶ椅子をちょっと言っといてリーバルで。久しぶりなんだよね。ちょっと待って。確認するのってどうやるんだろう。キャラクター確認みたいなやつないかな。どこで見るんだろう。ホワイト本気で X を押してみた。避けようとしたんだけどな。よっしゃ。モリブリンたちが進行を始めた。今リバルは、あ、いてるね。じゃあリーバルに交代して、この数じゃ、あ、なんて聞いてなかった。わかってるさ。この数じゃ森も守りきれねえか。どうしようもねえな。転ぶいそうだけどな。なんかジーって言ってない。ただの環境。スタルチラじゃないんだからって。これじゃない？にゃはは。オッケー。いたね、よかった。じゃあちょっと、インパー、帰ってきて。リーバル、こっちね。
インパのさ回避行動がさ消えるからさ、あれどこ行ったって自分がいな分かんなくなっちゃう。なもんだぜ。これ俺もうかうかしてられねえな。これは壊しな。こっちは壊し。リバルどうなった？来て、ん？リバル、あ、来てるね。じゃあ移動して。リバル殿、わかってるさ。リバル殿で、こっちよっ。間違えた、ごめんリーバル。まだやれるさ。やれやれ、放ってもらうよ。じゃあね。この勝負僕の勝ちだね。これを取ってみないか。ここで使おうか。燃やしてみよう。なんですと。これを使えば。とどめだよ。これを使えば。かっこいい。ゲイゲイインパ。うん、リーバルが、あ、これで見れた。どこ、あ、ステータスで見れるんや。あ、そっか、普通ね、なんていう、空中じゃない時はそんなにコンボないんだ。で、掴むのは地上にいる時の YYX か。4回。なるほど。で、なんだっけ、リーバルに指示。ここね。かしこまりました。まとまってたら使いたいんだけど。さあ、お覚悟。参ります。ん？出てる？大きいの。あ、出た。そう、見よう。前方の敵に陰を付与する。陰を強攻撃で吸収するために分身が出現する。3種類の陰を全て吸収すると次に放す必殺技が強力にある。なるほどな。つまり ZR で陰をつける、で回収するっていうのが出てるだよね。それが強攻撃で取ってるんだ。はいはい。で3、左上に3つの印があるけど、それが3つ揃った次の時の必殺技が強くなる。リモコン爆弾を起爆。リモン2キャラなんだよね。で、リーバルついたね。リーバル殿、リ
バルドのからのこっち。わかってるさ。僕の技見せてあげるよ。手加減なしだ。なんでこの人こんなにかっこいいかな本当に。この勝負僕の勝ちだね。僕の勝ちだね。で、あ、左下見に忘れた。なんとかが逃げらんない。敵の攻撃が減らない的なそういう感じかな。あ、見ればいいじゃん。あ、全然減らないだって。敵の侵入を防がねえことにはか。じゃあリーバルはまずこして、インパここが封鎖されてて、ここか。ここも気になるな。ここ行った後に覚えてたらこの右上行きたいよね。とりあえずインパーでここ倒そう。ちょっと、ね、しょ、当たってなかったのか。どうよ。勝負ありましたね。これはちょっとだけ回復。さて、そしてですね、真ん中に行こう。リーバルがもう少しつきそうだから、こうして真ん中に行ってもらう。わかってるさ。いや、リーワルとミファーの組み合わせいいよね。私好きですよ。そこまでだよ。なんかよくわからんけど。とどめだよ。ねえ、もう泣きそうなほどこのゲーム楽しい。この僕の勝ちだね。泣きそう。こっちだ。幸せ。左上のあっち行きたいんよね。こっちこっち。ほらほら、ちゃんと地図見ないとダメだね。怪しいところにはちゃんとおるわ。それ言ったら左下気になるよね。ちょっと行ってみるか。まだ行けそうやし。ここ右下の地図ってどうやって拡大じゃない方やるんだ。こっちだよね。あ、こうだ。L3 押したら切り替えできた。こっちは特に何もなさそう。そこか。こっちこっち。さすがに何もいない。てか、ここ敵がいた。もしかして敵がいたんだったらないだろうな。何もないね。よし、オッケー。好き。うわー、目の前になんか変なのがある。リーバル今そっちだよね。どこが開くかな次ね。この辺に行っててほしいよね。うわー、なんでですかね。何にもしないのによ。したいのに全然近くなくて。勝負ありましたね。あれ、もう一匹いたいた。よし、さあお覚悟。お、参ります。これは強いバージョンなのでは。全然映ってないけどね。3つの印をやってたから強かったんだ今のきっと。
雷もぶり、もぶ、もぶ、もりぶり雷もぶり、もぶりもりぶり、もりぶりが進行始めたって。あ、これわかってるさ。ち、一気になんちゃら消えたな。俺たちで食い止めるぞ。終わりだ、これで。そこまでだよ。どこどこ。OK、じゃあインパ、インパ、かしこまりました。注目してなかった。待って待って待って、 今気づいた。氷の上にね、座布団が乗ってた怖げすぎるでしょ。すごいね。でももっとできるんじゃないの褒めてさらに期待をしていく、この褒め方よ。このリーバルの褒め方素晴らしい。よし、じゃあ交代して、インパがこっちね。これ、これ、マイクこれで、リーバルが、ね、あー見てない。やれるさ。なんか使おう。ほい、放ってもらうよ。とどめだよ、この勝負、うん、僕の勝ちだね。終わりだ。さて、拠点取っていくか。インパ、今のこれ指示したことなんのかな。なってない気がする。ん、あ、間違えた、ごめん。こう、かしこまりました。これ残ってるんだね。ここで逃げたらゲルト族の名折れだよ。ダルケルを助けるのです。ちょうどいいぜ、まさに逆転の一手なんちゃら。リーバル殿、目の前がなんか開いたね。これ行きますか。わかってるさ、そこまでだよ。ねえ、それなら東西の拠点から攻めていこうか。強撃にすれば優位に立てるだろういいね、リーバル、テリアン。じゃあね。おいおい、危ないな。僕の技見せてあげるよ。
手加減なしだ。手加減なしだ。オッケー。どう。インパがついてるからこうしてリーバルこっち。かしこまりました。見つかっちゃおっか。さあお覚悟。参ります。なんかめっちゃ多い。今ならいける気がします。さあ、お覚悟。あ、なんか使っちゃった。参ります。うん、オッケー。フリーバルがついてるから。わかってるさ。ねえ、なんで、なんかそういうこと多くない？切り替えた途端にさ、状況は分かってないから乱射してると。実はこれがあれば。あれ、僕の技見せてあげるよ。手加減なしだ。うん、当たってないんだろうな。これがあれば。この後にボタン押さなくていいのかな。出てないからしてないけど。終わりだ。敵もそんな多くなさそうだけど、こっちになんかいたりはしない？しないね。インパ！てるさ。待てって。これを使えば。やあね。この勝負、僕の勝ちだね。
こっち絶対なんかある。大丈夫かな、終わんないかな。そろそろ、動くな。どうだい？インパ。かしこまりました。宝箱か。今ですね。あ、あった。ちゃんと探さないとだね。よいしょ、オッケー。で、この辺。わかってるさ。とどめだよ。気分が乗ってきたぞ。じゃあね。まあ。この勝負、僕の勝ちだね。まあ、見てなかった。僕の技見せてあげるよ。手加減なしだ。ふん、やつらも慌ててきたようだね。今なら本陣を攻められるんじゃないか。そこまでじゃない、じゃないじゃないかっていう言い方じゃない、ね、そうだね。やつ、じゃあコログ、まあ厳密に言えば気になるところはあるけどやっちゃおう。くらいなよ。おいおい、ヒノックスがいるなんて聞いてないぞ。でかっ。そんなのに構ってる状況じゃ、いや、あいつに町を狙われたらまずいな。動くな。ここは私たちで食い止めるしかないよ。上がってるよ。でかすぎて気のせい。当たらないよ。当たらないよ。片付いたようだけど、肝心のあいつが見当たらないね。え、あちこちに火が。大丈夫。ああ、大変なことになってます。大丈夫、ゼルダの命が狙われちゃう、うん、リンクタン行くぞ。スッパスッパスッパ。まあまあやられたぜ。俺たちは偽物の情報でおびき出されたってわけか。
でもお姫様のそばにはリンクが。大丈夫、必ず守ってくれるよ。でやどうした、ゼルダを守れ。おっと、まだ僕の本気を見せてあげるつもりはなかったんだけどね。はいはい、こっち、あ、スッパこれか。上に投げつけよ。何それ。両手剣かっこいいな。いいね、かっこいいね。うわ、両手剣でこの動きですよ。かっこいいね。あ、スマッシュする。スマッシュ間に合う、間に合う。いいね。やりまして、曲いいな。おお、追いかけてる。あ、ジェルだから話すあれやったとか。さすがだなぁ。あ、こてさすがだな。かっこいいな。ままならぬものにござるな。未来などたやすく変わる。みんな引くでござる。これスッパちゃんは引き際をわきがえとるよね、ほんま。僕のいいところを取って、もうこの野郎リンクミーみたいな感じかな。待って待って、かわいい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 。私が可愛いって言ってるのはリンクタンです。冷血リンクタンが可愛いです。いやー、いいな、めっちゃ面白いよ。おー、いっぱいレベル上がった。めっちゃ面白いよ。そうそうそう、インパはね、なかなかこう使いやすかったというか楽しかった。いやー、面白かった。あのさ、リンクタンの名前を今知って、あ、秘密裏とかやっときた。リンクタンの名前を今知ってるのは、あの一番最初の戦の時に、あの王にちょっと目をかけられて、そっからゼルダの護衛をし始めたっていう感じなのかね。それでリンクだよって紹介されて、でそっから英傑たちの勧誘するのに護衛してるっていう感じよね。もともとリンクタンはこの絵の家系だから、なんていう、騎士の誉れだよね、その姫様を直接護衛できるっていうのは。かわいい、はあ、かわいい。はい、あー、幸せだ。
うん、ちょこちょこ涙が出てさ、涙を拭いておるわけなのだが。うん、結構濃かったね。あっ、ついに。あれ、右上はなんだ、ルーダニアとかを操作できるやつなのかな。おお、コログの森解放戦か。へえ、これ何、これやってほしい。インパの特訓か。確かにね。これ何、夜間飛行訓練。飛行訓練に寄せられる多くの絵に応え、ついに夜間コースの開設が決定したらしい。暗がりでも訓練ができるように的を光らせる染料の原料を差し入れよう。なるほど、それで夜光石を。もっと上を目指すさ。夜光石から作った塗料を塗って飛行訓練所の的を光らせることに成功した。解説された夜間コースの噂を聞いて、どうやら応募が殺到してるらしい。空中ね。ゲイティーバルコ。あ、花に飾られた女神。リトの村で出会ったお花の好きな女の子。女神様に花の冠を作ってあげたいが、ちょうどいい花が見当たらないという。何か綺麗な花を探してあげよう。それで姫しずくあげるんだ。いいね。女の子っていうことは子供だよね。でも100年後、あの町長さんの名前なんだったっけ、がギリギリ来てるぐらいな感じだったから、もしかしたら来てないかもね、100年後ね。うん、蜂蜜がね、手に入らないんですよね。これがウルボザ？あ、誰でもいいな。これは？槍コンボ。テルメ山に隠れ住んでいる。槍の達人がテルメ山に。テルメ山？あー、もう全然、ちょっとこれさ、一回さ、一回これ、世界回って、ルビキなのではって今思ったんですけど、ブレスオブザワイルドでなんやかんや3年半前なんで忘れてるかもしれないしって思ったけど並大抵のことじゃないと世界は回れないのではっていう懸念もある。テルメさんね、恥ずかしがり屋の達人の技をこっそりテルメさん、ウオトリー村、なんだろうな、ハート池のところではないもんね。ちょっとわからんな。絶対こう比較したら楽しいよね。イノックスの槍の技。待って、テルメさんの槍の達人のフークの正体はなんとヒノックスだった。そういうこと？なるほどね。それを盗み見たと。やっぱりバルッタ操作なんだ。馬宿。おお、行商人が来るようになった。ダルケル、ロース肉をどうぞ。次の戦いは任せな。うん、やった。いや、ほんまブレスオブザワイルド、なんか思い返せば思い返すほど神ゲーだったなっていう気持ちがすごい。だいたいこれで見たかな。うん、あ、ハート。あ、リザルゴスか。あ、全員のハート。あ、画家か。へえ。あ、カンバスさんじゃん。え、カンバスさんそんなに長命なんだ。てか何気にさ、ハイリア人って長命だよね。ハイリア人なんかな。シーカー族ってこと？シーカー族が長命なの。
すごいね、カンバスさんはブレスオブザワイルドであの思い出の写真を教えてくれた絵描きさんだもんね。へえ。そっか、さすがチッキーさんたちも生きてるだけありますね。これ何かやろうか、悩ましいね。あ、ここにあるよっていうことか、センサー登録。あー、そうだよね、だって氷リザルフォスだもんね。こっち行こうかな。左上から行こっか。何事も左上から行こう。待って待って、これリーバルと戦えるってこと？なるほど。誰にしよっか。やっぱこれはリングなんですよね。やはり弓勝負したいけどな。前片手剣で戦ったから両手剣で行こうか。ちょっと両手剣が好きになってきた。よっしゃ、負けないよ。よし、日々の鍛錬リト。奥にいるのかな。このまま行っちゃっていいかな。リト隊長、風を、攻撃の嵐を巻き起こすぞ。いった、かっこいいねこのリト隊長。何気にこの周りの人、この矢はな、なに、なに、地上ディアボが悪いよね、わかる。この曲いいよね。ね、サントラって出るんかな。あのゼルダ無双のさ、ハイラルオールスターズの方のサントラっていうか、あのダウンロードコンテンツのになるんだけど、あの竜の島がめっちゃいい曲で、竜の島だったかな、風拓の通常フィールド曲みたいなのがすごいいい曲で、めっちゃいいアレンジだったんですよ。全然今手元がお留守ですけど。コントラッシュ難しいな。うわい、あ、マジ右に遊んでたぜ。食べてたんだっけ、食事を取り、食事を取りっていうのは食事どういうあれなんだ。行くぞリバル。リバルが現れた。いや本当にリバルかっこいいね。君とはちゃんと白黒つけたかったんだ。僕の本気を見せてあげるよ、ピンク。ね。おお。やってくれたで。ダッシュの方にするか。まだやれるさ。あ、え、避けてなかった。いいね。
なんだ？あ、爆弾か。ごめん、リンクタン。なんかか、そりゃそうだよなって。避けられない。今の飛んだら何もできない。よいしょ。いや、空中戦に落ち込めばいいけどさ、こうちゃんとさ、地上に降りてくれるあれよな、ちゃんとこう同じ状況で戦ってくれるリーバルさん、決着をつけると言っときながらね。終わった。そっか、さっきの分かった、さっき食べ物が食べれなかった理由、普通に攻撃でハートが減ってたんだ。で、両手剣で減らしたハートはなんかこう白くいいハートに変わるんだけど、それでだ。スマッシュじゃないんだ。よっしゃ、うん、やってくれるね。次会う時を楽しみにしてるよ。してないよ。してないよだ。いや、ほんとかっこいいで言われる。これ、マックスサーモン、なんかなかったっけ？これできるようになった？まだか。なんか今増えた、これ。ヘブラ山越え。僕の活躍、期待しててくれていいよ。うん。これを食べるのかい？美味しいじゃないか。これ鳥？鳥食べるの？こっか。今更だけどさ、シーカーストーン、未来から来たガーディアンの影響でシーカーストーンの力が増幅されているようだって、そういうこと？一回なんかシーカーストーン光ってたよね。それ強くなって、しかもみんなが使えるみたいな感じ、設定っていうこと？そっか。そういうことだったのか。いきます。ヘブライさん越え、山越え、凍えてしまう前に。リバル寒いかな。うわ、びっくりした。なあ、そんなバカな。難しいよな、ラッシュ。かっこいい。僕の勝ちだね。起きた。とどめだよ。これ倒しとこう。かわいい。終わりだ。こういうのとか。何ですか。ああ、こういうのが入ってるのか。ん？ここはなんだ。こういうとこにもさ、転ぶっているのかな。
やしてみよう。くらげ。今使えないんだ。力足気分が乗ってきたぞ。動くな。どうだい？ああ嘘。あ、入った。ほい、じゃあね。この勝負、僕の勝ちだね。動くな。どうだい？とどめだよ。それじゃ通らせてもらうよ。雷は好きかい？そこまでだよ。待て。せい。この勝負、僕の勝ちだね。うん。見せてあげるよ。優勝旗に乗りたかっただけなんだけど。手加減なしだ。手加減がない。もっと風を出していこうスタイル。僕について来られるかい？はいはい。ライネルだと？ライネルはラッシュでこうちゃんと心配無用だ。僕はここで終わる男じゃないさ。ちゃんとラッシュでさ、ノーダメで勝てた時のさ嬉しさやばいよね。涼しくしようか。のあとちょっとラグっていうか隙が生まれるから、あんまりラッシュ系の敵がダウンしてるときに X を押すのあんまりあれなんだよね、よくないんだよね。わお、勝利ってやつさ、君が僕にかなうと思ったのかい？この足で弓を持ってんのいいよね。これ何なんだろうね、異空の石ころ何に使うんだろう。ブレス・オブ・ザ・ワイルドやりたくなるな、ほんとに。めっちゃなんか増えた。やろっか。よう！レベル19か。もうリアルガンツミなんだけど。これモリボリンバットちょっと重ねてみようかな。
両手剣がちょっと今好きですね。で、ちょっとバトルチャレンジで見よう。10は終わって、これね、謎の失踪事件。レベルはだいぶ高いから料理はいっか。いきまーす。どこかに青白く光るウサギのような姿をした精霊がいるらしい。うまく攻撃を当てれば幸せになると言われる。本編ではなんかルピー出してくれたけど、で私も一回会ったけどね、どうだったんだろう。ちゃんと当てられてなかったから。謎の失踪事件を解決します。ハイラル隊長、やれやれ、仕方ない、助けてあげるよ。なんだ、どっちだ、違う、こっちなの。あ、よよウィズローブさんだったわ。爆弾マーク出てて頭の上かと思った。間違えた、ボッタ、しびれた。気分が乗ってきたぞ。この勝負、僕の勝ちだね。動くな。どうだい、だない。雷は好きかい？雷は好きかい？じゃあね。終わりだ。この勝負、僕の勝ちだね。え、めっちゃピンチじゃん。とどめだよ。僕の技見せてあげるよ。手加減なしだ。すごいね、風を発生させる能力が。この僕の勝ちだね。リボルはすごいでしょ。これは壊せない。そこまでだよ。これとかも壊せる。これ使おうか。これがあれば。ほらね。どうしたんやろうか今の。このちょっとのやつをさ、なんとかしないともったいない。そういうこと？動くな。どうだい、どうだい。終わりだ。この勝負、僕の勝ちだね。ハイラル隊長助けた。軽いな、助けてくれてサンキュー。いや、ほんと助かったわ。いや、災難だったわ。じゃあね、待てて。よし、じゃあもう一本の方行ってみる。気分が乗ってきたぞ。涼しくしようか。ドーン。この勝負、僕の勝ちだね。涼しくしようか。そこまでだよ。
見ちゃかっこいい。まあこの程度で満足する僕じゃないけどね。どうしよっかな。あのリンクタウンさ、英傑の前の今の騎士の服がすごく合ってるなと思って、で兜顔は見たいけど、でも兜付きの方がすごい騎士っぽくていいなと思って今兜かぶせてるんだけど、なんだろうな、でもネッサとかああいうちょっと変わったやつはどっちかっつうとお調子者リンクタン、ブレワイのリンクタンの方が合ってるなと思ってるんだよね。だからちょっとどうしようかなって感じ。メインストーリー終わってサブでやるのは全然いいんだけど、周りから行こうかな。あ、これできるようになってる。両手剣のコンボだ、やった。特訓すると不思議と。よし、ちょっと珍しく両手剣がめっちゃ好きだな。ドラクエ10とか両手剣好きだったんだけど、昔は。片手剣がね、基本的に大好きっ子なんよね。波間を跳ねる王女、泳ぎの基礎訓練を日課にしているミファ、さすがだね。なんか得意分野やろうに、それでもなんかこう欠かさずに鍛錬を怠ってるっていうのはすごいね。その泳ぎの腕はゾーラ族の中でも随一だが、ミファ自身はさらに技量を上げるべく魚を観察し泳ぎ方を参考にしたい。なるほどね。それで強くなれたかな。珍しい魚から泳ぎ方のヒントを得て、ミファの技はさらなる進化を遂げた。水中でも陸上でも今まで以上に技を繰り出せるようになった。それでコンボが増えたのか。なるほどな。あ、コポンが、え、これすごい、めっちゃ良さそう。ここ行ってみたい。だってこれ絶対ないよね、はい、プレワイで。アイン、アインっていたよね。あれ、これ解放してたんだっけ。あ、解放してた、ごめん、超勘違いだわ。懐かしいな。この辺とかなんかライネル3匹ぐらいなかったっけ。難しいなぁ。ここ1から村、これ今何があるんだろうね。いやあ、ブレス・オブ・ザ・ワイルドは神ゲーだったわ。火山越え行こっか。ごめんね、リーバルばっかりやって。え、こんなにリーバルばっかりやってていいんかな。いや、でもお金であげようかなと思って、最悪。これを食べるのかい。魚は好きなんじゃない。おいしいじゃないか。おいしいじゃないか。あら、なに、火の夜なりそうなの、これ。真っ赤だよ。夕日が赤い。よし、行くぞ。火山越えしまーす。こっちだ。こっちだ。おー、ドキドキ。いけると思ったな。なあ、そんなバカな。これがあれば。じゃあね。
勝ちだね。それじゃ通らせてもらうよ。アングルが死んでる。キリスは倒した方がいいと思うよな、メットにいないから。チッチとかするな。バカ忘れてごめん。こんなのがいた。これがあれば。これどうやって動かしてる？ほらね。暗いなよ。燃やしてみよう。そこまでだよ。あちちちちちちち。この勝負、僕の勝ちだね。あ、なんかいる。使おうか。雷は好きかい？で、発射がさ、三角じゃない。X の時と、雷は好きかい？丸。A の時とか、なんかボタンが違う時があるのは何の差なんだろう。余裕だね。よっしゃ、やっといた。縦切りなの、縦切りに横はわかるんだけど。そこまでだよ。この勝負、僕の勝ちだね。難しい。行くよ。寄り道してた。僕の勝ちだね。うん。ウルボザ姉さんの操作忘れてそうなんだけど。よし、あ、まだ増える。いや、まだ、私はやりきるよ。あ、これあれだ、ダルケルと一緒に戦えるんだ。え、じゃあこれはミファーでやりたいな。ミファー、ちょっと、あ、でもレベルが足りてない、もしかして。
レベル今10でしょ。15って書いてなかった。いや、全然だ全然だわ、マジか。どんぐらいまでいける？1000か。まあいい、やっちゃう。お金が欲しかったら、だって1回やったところでも行けばいいんだもんね。守りたいから。うん。で、火属性ダメージ軽減にしとく、それとも普通のダメージ軽減にしよっかな。ダメージ軽減にしよっか。どんな味かな。美味しいね。普通に考えたら水はね、火に強いけどね。いきます。シャン訓練開始。私はミファ、ゾーラ族の王女です。ダメ。ちょっとチェック。 Y は6回まで行けて、 X は5回、ん？ YX は4回までか。2回目のやつがなんか突進系か。どこも一緒なのかな。力が弱いな。今は何するのこれ。この辺の倒したのかな。4がこれ。おお。私がやらなきゃ。負けられない。私の勝ちね。一発。負けない。投げ払い、突っ込む、2回は突っ込む。123でこれ、123、これ2個。危なかった。私がやらなきゃ。負けられない。私の勝ちね。こっち。もうやめて。やだ。これあと1分でいける？やばいね。負けられない。
これゴロン隊長相手にしてる場合じゃないんだ。あと24。危ない。ダルケルはどこ？ダルケル、ウシ行くぞ。メーラ来た、よろしくね。ダメ、これじゃ。やだ、やっ、吹き飛んで。もうやった、無事に勝ってたね。いいぞミファ、その調子でどんどん行こうぜ。訓練行きましょう。許可したいけどお金がな、2回ぐらいいけるか。待ってよ、なんか上のやつじゃないこれ。中心の木立、シーカー族の密偵が用いる木立、たとえ腕が立ってもこれを使いこなせなければ1枚の密偵とは言えない。ちょっと使ってみる？でもなぁ、スキルが何にもついてないんけど、これから育てていくって考えればいいかな。可能性を感じるのよね。まだレベル6なのにこんだけだし。まあでも育てるっていう感じにしようかな。でこれね、いきまーす。行きます。まずはオークの鍛錬相手を倒す。いざ参ります。とりあえず今陰を出さないと何とも言えない。痛いがどの辺で使う？さあお覚悟、参ります。隊長が現れた、どこ？もう終わってるくない？どいてください。今の相手に出します。今3人だからめっちゃ分広い。
氷横一列楽だな。人参たくさんいて。さあお覚悟。参ります。うん、かっこいいねインパさん。なんか100年後のインパを知っているからさ、ちゃんじゃなくてさん付けになるよね。めっちゃ楽しい。イージーだからまた楽しいんだと思う。何も考えてないよ、かっこいいから。何にも考えたことないわ。ちゃんと考えてはいい。なんだろう、その自分が考えてできて、かつそれがかっこいいとモチベになって楽しいよねっていうね。切れる？おり？まだか。やりました。ではなくて、このくらいはできて当然です。みんな、ここが踏ん張りどころだぞ。綺麗に入ったね。勝負ありましたね。勝負ありましたね。これさ、三角ボタンってか全然コンボが少ない。3回、1、2、3、3回まで。これが追撃か。やりました。人参続々増えるね。このパートすごい多くてごめんね。インバーのコンボ来た。結束を強めたいか。やりました。朝の特訓したらしい。はちみつのこれでここか。あ、蜂蜜あった。あ、キビなんかか、キビなんとかがない。あともう一箇所できるくない？どこだ？これだ。スノーホワイト営業開始。おう。7色なのにスノーホワイトとは。これ何？ああ、これやってもいいよっていうことね。まあ、定期的に言ってもらえるのは忘れがちな人にもありがたいよね。これは？待って、まずは。あ、あった。ちょっとまだ見方が分かってない。はあ。うん。
で、あ、クリア可能って出てきた。これね。新しい力です。あ、前のやつ読むの忘れとった。インパハート、うん、お、やった、ありがとう。めっちゃもらえるありがとう。これ?あ、うん。ね、やんなきゃね。これやろうかな。これが、リザルフォスだから、これリーバルと戦うやつだよね。こっち行こうかな。で、レベル10だから、さすがに誰か育てよう。ゼルダ意外とそのストーリー中ないよね。でもちょっとその久しぶりにプレイした後のゼルダ姫をやってないので、こっち行きましょう。あ、コンボを見るの、コンボ少ないわいわいわい。で、 X の強攻撃でシーカーのアイテム出てくるんだっけ。レベルが全然足りてないわ。つまりちょっと上げるか。うん、そんな高くないし、姉さんも上げとこう。うん、いきます。行くよー。これ逃げた方がいいと思う。あ、いたのに。なんだった?見た。なんか役立てましょう。いい戦い方をするよね。もらったよね、いい戦いを。あ、時間あったな。これ倒そう。マグね、氷止める。止まって、やってみます。いや、私だって
じゃあよかった。ところで、なんだろう、結局なんかやってる時は韓国語でやってるんだけど、口で説明しようと思ったら全然説明できないや。2個ぐらいじゃ全然足りないけど、確か、あ、10個いる？もう一回やるか。次は姉さんでやってみようかな。攻撃力を上げて。食べるの楽しみだ。なかなかいけるね。きます。姉さんの旅。待って、チェック。そうだったね。ゲージを貯める。で、三角じゃない、四角じゃなかった。X で雷のあれね。フィニッシュで火花が出た時。あ、そういうこと。私はゲルゾー族の族長にして戦士の一人。ウルボシャサ。甘いね。甘いね。レザーだ。待って、もう一回見ていい？フィニッシュ、フィニッシュで火花が出た時、フィニッシュで火花が出た。私を相手にしたのが運の月さ。で、イザルホスを念入りに倒そう。冷たいじゃないか。冷たいじゃないか。気に入らないね。いや。終わりだ。うせな。でも念入りに戦ってて時間切れなんて言うのよな。かっこいいな。メザーだ。私を相手にしたのが運の月さ。しっぽくれしっぽ。爪じゃないよね。君たち特有のしっぽが欲しいな。あ、やった。あ、なるほど、そういう風に出てくるんだ。いいね。これはかなり気持ちいいね。あ、ゼルダ苦手なんかな、それとも単純に育ててないあれなのかな。うん、行こう。よし、それじゃあこれね。絵の具の素材になりそうなもの。素晴らしい活躍だったよ。うん。旅を終えた画家から一枚の絵をもらった。綺麗に描き上げられた女神様の笑みを失わないように大事にしまっておこう。やったー、オーハートの器。やったね。
ダの秘密の特訓が出てきた。あ、これここなんだ。どういう状況で手に入るの？他にやんなきゃいけないものってなんだ？じゃあとりあえずゼルダやろうか。よう。とりあえずくっつけて。で、レベルも2ぐらい上げるか。よう。いや、15ぐらいまで上げちゃう。おう。で、どこ？これ？これの自分にできることをどっちを見ればいいのかな。よし、行くぞ。鎧だっけ？まくっつけて離せってあれだったね、これね。鎧だけ探したい。とりあえずこれ使おうか。こうして、できたかな。逃げません。私だってやってみます。このジョイル聞いてる。戦利品ってこれ見れるんだ、リアルタイムに。今時間はないからちょっとゆっくり見てみよう。爆弾か。2回目が爆弾、3回目が、あ、止めるのか。行きます。こうして。来ないで。こうして。
1、2、3。どうです？ん？ 3 回目はないんか。あ、3回目はないわ。そうだよね、止めるから。で、これが振り回すわ。てか鎧だけ全然手に入ってなくない？なんか武器の束持ってる。あ、鎧装手に入れた。やった、宝箱か。そっか、その発想はなかったわ。オッケー、ストーン持って頑張ってるよ。よし、無事にセンサー回、あ、そっか、レシピね。やりましたね。回避性能か。ほーん。で、ゼルダ姫の特訓しよう。ダイヤモンドもらえる。姫静香ももらえるね。ねえ、何気にこのパート2時間いくのでは？ごめんね。こういう場合は、まずこれを出して、こうした方がいいかも。周りに敵が多いときね。ZR 攻撃で配置したシーカーアイテムを反応させるってどういうこと？だって最初は何もできないの、出してないとできないもんね、これね。してやってた。手が勝手に動くとはこのことよ。これも私の務めです。これも前か。中心の人とね、後ろ、あ、後ろも行けた。中心の人とまま、なんとかの人が、もうダメだ、言葉が死んでる。中心で行きます。いいのかな。アイテム吸い寄ってくれるのいいよね。ハイロードオールスターズ自分で取りに行かなきゃいけないから、結構素材がいろんなところに落ちてました。
相手にしそうに。こうして、来ないで。はあ、逃げません。役立てましょう。どうにか倒せた。姫様、この調子で頑張りましょう。めっちゃ楽しい。こんなところで訂正。あのさ、カンバスさんってなんかちょっといい慣れてないなってふと思って調べてみたら、カンバスじゃなくてカンギスさんだったね。そうそう、からお父さんかなんかなんかな。そう、なんかカンバスカンギスと思って、はい、訂正完了です。ということで残りは神獣戦なんです。特訓兼ねていきます。レッツゴーだよー。周囲の敵を攻撃できる頃、時間内に多くの敵を倒せ。マグマの雨を降らした。むずくない？これ足元だからな。これで投げる。爆弾は投げられんのかな。で、これでも受け止められるの。いや、意外とこれがね、しないのね。前じゃないとダメなんだよな。ジャイロを活用してないから、ジャイロを活用したい。できる？いる？行くぜルーダニア。これをちゃんとジャイロでやるときに一掃した。これ見てたら花が出ちゃった。
ん？人ってなんか。ああ。ジャイロがやばい。ん？どうして？よっしゃー！違う。まだ奥があるのか。そっか、まだ奥がある。後ろにめっちゃ敵いた。後ろ向ける？そんなとこ行けるの？よし、次はバルト行こう。行きます。戦闘中さ、ZL で変えられるんだけど、あのカウンターしようと思って ZL を押そうとしてる時があって、うわー、そういう感じ。これがね、ちょっと乱射しちゃって。マジで地形変わるバルタ。これ全員見た敵全員消えるのかな。待ち待ち待ち、この迎撃がようわからん。よし、うん、見たやつ全員いけるっぽいな。が分かったら、間違った。
あ、また落ちる。もったいない。使っちゃおう。このビームはね、ジャイルよりも右スティックだった方が楽かな。やばい、これ間に合わない。ワンとザコを探しておりました。最後危ない危なかった。はい、というわけでね、皆様のおかげで無事に今できるやつは全部終わったかな。なのでわ、お金がすごいぞ。待って、リンクタン、これここまでしか行けないんだよね。つまり両手剣あげよう。旅人の剣はもういっか。兵士の剣もいっか。ちょっとリンクタン物が多いからさ、コレクション魂はあんま良くない気がする。しかしモリボリンバットは好きだな。うん、槍もあげとこう。槍はね、私どっちかっつうとビザルフォスの槍好きなんだけど。うん、これでいいんじゃない。でこれも全部くっつけ、あ、そうだ、育てるんだったね。うん、まだか。お金がたくさんあって全部できる。何が変わってるんだろう。オッケー、こんなもんかな。売却、あ、武器を売却するんか。なるほど。よし、じゃあこんなもんですかね。うん、めちゃめちゃ楽しかった。さすがにちょっと集中力切れてきたから休憩しよっかな。うん、ここまで見てくださってありがとうございました。次回はコローグの森解放戦ですね。はい、ではまたねー。